はい、皆さんこんにちは、ワンダルミルフィッシュです。では信長の野望小生録パープキット続きをプレイしていきたいと思います。まあ、ここまで1回目2回目と信長の野望過去作品全部やる企画の中で、小生録プレイしてきたんですが、まあ1回目も2回目も城攻めに失敗してしまい不甲斐ない姿、お見せしてしまう形になったので、今回はね、しっかりとプレイしていきたいなというふうに思います。で、今回も攻略目標を美濃に絞ります。もう岡崎には手を出さない。で、あと武将もですね、いわゆる文治派内政向けの武将たちと、武闘派戦闘向けの武将に分けてですね、戦闘向けの武将は常に城に詰めていて、いつでも出陣できるような状態を作っておいて、チャンスがあれば出陣できるような形を整えていきたいなというふうに思っています。では早速続きをプレイしていきましょう。まずはですね、そういう意味で勝家を中に入れましょう。で、あとせっかく今城に商人が来てるので、売買コマンドで、政治の高い秀長あたりに兵糧を売らせましょう。で、お金を作ったら、もうこっからはね、ひたすら農業に邁進。ひたすら農業に邁進しては、できたお米でそれを売りお金に換えるということをですね、まあ地味ではあるんですが、もうそれが一番多分手取り早いかなと思うので、恐れずにやっていきましょう。成政なんかはもう本来だったらね、きっと他の大名家に仕えてれば戦闘向きユニット扱いになるんじゃないかなと思うんですけど、もうこの織田家ではね、戦闘向きユニット扱いにはならないですからね。そういう意味では本当にこの織田家の武将の質量ともに申し分ないというか、さあこれで、この後は商業系のユニットでも街を作っていきましょう。あと商業系都市家とかも投入しちゃう。こんなところですかね。あとはちょっと実は今、斎藤利光隊がちょっかいをかけてきていて、まあ見過ごせない状況なので、数正に兵を少しばかり預けてこれを攻撃させましょう。これでじゃあターンを送っていきます。お、安土近辺で地震が発生してますが、終わりには影響はないかな、今の感じだとね。正幸は国清の追撃を振り切りましたと。で、おっとここで安藤盛綱がさらにちょっかいかけてきてるな。じゃあこれも数正で攻撃して返しましょう。で、忠次はまだ作業中だね。この辺りがパッと見だとちょっと分かりづらいんですよね。利家もまあもちろん作業中だよね。道勝もまあこの辺りはみんな作業中かな。直政は何にもしてないように見えるけど作業してるんだね。これでなんかぼーっと突っ立ってるようにしか見えないですけどね。で、正信の配置をこちらに変えます。で、こちらで回収作業で、ここを開けてですね、こっから美濃方面にいつでも出陣できるような体制を整えましょうと言ってるところで、これは誰だ、オブ・虎正隊、武田隊ですね。武田の軍勢が、美濃方面に進出してきてるな。まさか終わりには攻めてこないよね。ちょっとこれは要注意ですね。動向をよく見守っておきましょう。
で元就軍の本陣が全滅ということで、天子春久の追撃を振り切ったということで、毛利と天子も依然争っている形跡がありますが、まず数正を一度城に引っ込めましょう。でこの辺りは作業してるかどうか本当わかんないな。ただ利家はもう一回できるね。成政はもうあと1ヶ月ですね。いやー、武田隊が本当にどっちに行くのかすごい気になるけど、いやー、毛利の軍は次々に雨子の合算戸田城に向かってますが、武田信門は斎藤義興の軍勢を振り切りましたということで、これお部隊と斎藤隊がぶつかるのは間違いないね。だったらこの隙にこちらも出陣しましょう。ハイエナ作戦ですね。ハイエナ作戦、名付けてハイエナ作戦を発動しましょう。さらにもちろんですが、信長本体も出しましょう。さらに勝家も出せるよね、軍勢の数的には出せるね。勝家も出します。で残った軍勢がちょっと少なすぎるな。これは中止して、ちょっととりあえずこの軍勢の数だけで挑みましょうか。おっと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 、ここで、なんか今誰かが捕まったよね。長政かなんかが捕まったけど、後の家康、松平元康が訪ねてきたと岡崎城で独立したみたいですね。会いましょう。おっと、しかもここでいきなり実写か、実写版。じゃあここはちょっと実写の様子見ていきましょうか。お懐かしゅうございまする、吉報師様。あ、いや、信長様でございましたが。ほら、竹千代、わしとそなたの仲ではないか。吉報してよいぞ、吉報しで。しかし、いつ以来じゃろうかのう、そなたに会うのは。私が尾張を離れたのが天文18年のことにございます。そうか、月日はもうそんなに経っておるのか。父様、幼少の頃のお約束覚えておいでですか。お、子供自体もロケしてますね。これはよいか竹千代、わしとそなたの力でこの戦乱に終わらせ民を幸せにしてやろうぞ。はい。おう、覚えておるとも、忘れるわけがなかろう。いよいよそのお約束を果たす時がやってまいりました。東は私が抑えますゆえ、吉報師様は一刻も早く西へお迎えください。わしと竹千代学園、この日のもとに怖いものはないぞ。今日はまことに良い日じゃ。
こうして世に言う清洲同盟は成立した。この同盟が織田信長の死まで保たれることを世間はもちろん当人たちも全く予想していなかった。はい、というところで実写のMV 見ていただきました。信長と家康が同盟を結びましたということで、気になるのが、お舞台ですね。お舞台がなんでこっちに来てんだっていうところがね、すごい気になるんですが、続いてイベントですね。斎藤辰興に仕えていた竹中半兵衛は女性に見間違えてしまうような優しい風貌をしていた。そのためいつも辰興にからかわれていた。ひどい時には辰興の近習が、櫓の上から半兵衛にしょんべんをかけたりもした。これはひどいですね。辰興の所業に腹を据えかねた半兵衛は、舅である安藤盛綱を訪ねた。盛綱様、私はほとほと辰興様に愛想がつきました。何があったのじゃ、申してみ。はい、実は、で、ここでしょんべんをかけられた話とかをしてるんですかね。なかなかちょっと、いや、実は僕しょんべんかけられたんですよ、なかなか言いづらいけどな。半兵衛様が射程、久作様がご病気になっていると。で、その久作は稲葉山城に人質として、入っているというところですね。で、これはあれかな、半兵衛が稲葉山城を乗っ取るイベントですかね、もしかしたら。良いことを思いつきました。ではこれにて。半兵衛は居城に戻ると家臣数名を呼び、武具、武器を入れた長持ちを用意させて、用意できるとすぐに稲葉山城へ向けて出発。そうですね、どうやらこの時半兵衛はあの数名、数十名ぐらいで稲葉山城を乗っ取ったらしいですね。で、それを聞いた信長が、じゃあ稲葉山城を引き渡せいと言ってきたらしいんですけど、それに対して半兵衛は、断ってですね、数日後には義興に城を返したというふうに言われているようです。義興様のもとへ参るということになっています。一方、辰興は前夜の酒のせいもあって前後不覚の眠りに落ちていた。あれ、この時辰興って何歳だろう。今1562年1月ですよね。去年1561年に見た時は14歳だったはずなので、今15歳か。戦国時代の15歳はもう大人扱いになってて、お酒を飲んでるかもしれないですね。で、その辰興がこの顔です。立ち上がった辰興は何かにつまずいた。見れば胡椒の死体である。この胡椒は半兵衛にしょんべんをかけた胡椒ですかね。まあ、いずれにしてもその胡椒を切り殺したんですね。今は戦乱の世ですと。家臣をバカにして楽しんでる暇はないですよ。敵は外ばかりではない、うちにもいるのですということで、これで義興を、いさめたという形ですかね。こうして竹中半兵衛は天下の献上と言われた稲葉山城をわずか十数人で乗っ取ってしまった。今孔明と呼ばれた半兵衛がその地方を初めて世に知らしめた事件であったということですね。さてさて、気になるけど一旦城に返しましょう。なぜかというと、ここでお舞台とぶつかるのは本懐ではないので返しましょう。これでどう出てくるかだなぁ。お舞台と。やっぱりお舞台は稲葉山城に向かいましたね。まあ当然だよな。こっちに来る意味はないよね。
そしたら薄く陣を張っておきましょうか。出たり入ったり忙しい感じにはなっちゃいますけど。で、例によって信長も出します。で、さらには勝家、あまりお舞台を刺激したくないのでちょっと離れて布陣しましょう。で、数ますはというと兵が691じゃちょっと出せないですね。これで閉じていきましょう。何？こっちに来るのか。ほんとわけわからんな、こいつら。対決しましょう。本当に意味がわからない。何がしたいんだこいつらはっていう感じだけどな。溝口秀勝がこちらに来てますね。商人が来てると。まず刑事は一回引っ込めて、辰沖だよね。辰沖は攻撃しときましょうか。これで辰沖を潰しておけば、まあ早い話が5000の兵を減らせるんで、まあそれに越したことはないので。なんとか無傷でね、辰沖を潰しておきたいけど、なんとかなりそうだね。無傷で辰沖を潰したね。しかも辰沖は信長に捕まりましたと。切り捨てましょう。で、森綱が後継者。よしよし、いいぞ。じゃあこちらは軍を進めましょう。んでだ、どうなってるかというと、名古屋城の軍勢の数2100か、2100全部出しましょう。数ます。なんか音楽が止まっちゃいましたけど。成政はまだ開墾中だね。もうね、この動いてるかどうかが全く判別不能なんですよね。仕事中なのか、もう仕事を終えて突っ立ってるだけなのかっていうのが、この状態を見ても正直わからないっていうね。で、今の稲葉山城、まだそれでも4000の兵が詰めてるのか、多いね。で、お部隊は稲葉山城を攻め落とせなかったという状況が今発生したので、今がチャンスですね。さてさて、それでこちらはどう出るべきかというと、まず信長の恩人を進めましょう。
で、半兵衛が横槍を入れてくるか。半兵衛さすがだな。たかだか 500×5、2500の軍勢とはいえ、勝家でも厳しいだろうな。壊滅するよね。まあ、ただ、まだまだ逆転のできる可能性はあるので、めげずに頑張りましょう。勝家の本陣がやられるとそれっきりなんで、まあ、こうなるよね。まあさすがは勝家だな。なんとか耐えてはくれているけど。なんとか勝家が復帰してくれないと。うん、戻ったね。正気を取り戻した。となれば、ケースは逆転だ。勝家をちょっと後ろに下げたいかな。勝家の本陣がやられるとそれっきりなので、勝家は後ろに下げましょう。73か。まあなんとか持ってはくれるかな。ここで勝家の本陣が潰されたか。さすがだな。で、浜松城を攻め落としたのか。やるな、家康。ま、帰らせましょう。帰らせるしかないからね。で、信長はというと、今、稲葉山城は1936しかいない。これ逆に今、攻める後期なんじゃないか。いっそ攻撃を仕掛けてみよう。信長の本陣がどこにあるのかがわからないな。信長の本陣がやられるとそれっきりなので、信長の本陣がやられないようにだけはしなきゃいけないんだけど、信長隊、どれが信長隊かちょっとわからないぞ。マジか、危険すぎるこれは。マジか、どれが信長か本当に分かんないですね。この外ってついてるのが信長なのかな。正直言って分かんないですけどね。とりあえずこの外ってついてるのが信長だと思って、信長はもうこれ以上進めないように気をつけよう。いや本当にどれが信長か分かんないですね。ちょっと本当にわからない。信長対足軽対 A とかしか出てこないんで、唯一違うのはこいつだけ外って出てくるんですよね。外、これ外交っていう意味なんじゃないかなと思うんですよね。信長外交丸かついてるはずなんで、まあ、そういう意味で丸がついているんだと思いたい。これなんだよね、きついのが。
本当にきつい。これが信長か、マジか。いや聞いてないよ、これが信長だったか。完全に間違えたな。いやこれも信長か。じゃあ信長じゃないんだな。いやどれが信長なんだ、マジでマジでわからん。いや本当に危ないな、信長がどこにいるのかがマジでわからない。なんか数が減ってるけど大丈夫か、これ信長じゃないだろうな。いやー怖いわー、本当に怖い。これが信長だったら信長が撃たれたらここまで来て試合終了の知らせになっちゃいますからね。さあこの剣城、稲葉山城を落とす。もうちょっとだね、もう一ターンかかるかな。いやこれでも本当に城攻め大変ですね。いやーやっと美濃取ったな。というところで今回、稲葉山城攻めをしましたので、ちょうどキリがいいので、一旦ここで終わりにしてですね、次回この続きをプレイしていきたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。